さんこんにちは、ワンダーレビューです。本日は2週連続で銀座に来ました。で、銀座のソニーストア銀座店の方に来てます。で、E店の M2 でやっぱり1個だけ気になるのが手ブレ補正です。で、手ブレ補正をちょっとちゃんと調べたいので、ソニーの方に連絡すると銀座店の方で少し触れる環境を準備してくれるということなので来ました。なのでもう早速銀座店に行って、ちょっと手ブレ補正の検証していこうと思います。はい、行きましょう。はい、行きましょう。今日は騙されてないです。何が前回は騙されたんだね。いや、上がったらさ、あれだよね。だから前回は騙されてソニーストアに連れてこられたね、先週。で、だって上がったら、地下鉄上がったらソニーストアの前だった。まあそうだよね。そして今日はちゃんと行くよって。涼んで行こうって言うんだよね。今日はもう撮影協力お願いします。あ、涼んで行こうってソニーストア。そう。はい。まあまあ見るだけだから行きましょう。見るだけだからまた絶対嘘だよねこれ。それではまず手ブレ補正がオフの時とアクティブの時の画角の差を見ていきます。カメラは今回の購入対象ブログキャムの ZV-E10 M2、そしてレンズは、キットレンズになります。こちらの方 16mm 一番広角側での画角の、差の確認になります。続いて交換レンズを用いて、10、20の、かなり広角に強いレンズに付け替えています。一番広角側の 10mm でこの手ブレ補正オフとアクティブの時の画角の差を見ています。かなり画角が違うのが確認できると思います。そして続いて今回比較対象となるカメラ α の6700に、今回新しくなった標準のキットレンズの一つ前のもので、こちらの方 16mm 一番広角側で、つけた際の手ブレ補正オフとアクティブの時の画角の差を見ています。こちらの方も少しだけアクティブの方がクロップされている、画角が狭くなっているというのが確認できると思います。続いてこちらも今回の比較対象としたカメラですが α の 7C2に広角に強いパワーズームの1635フルサイズ用のレンズをつけています。こちらも一番広角側 16mm を使って手ブレ補正ありとアクティブの時の画角の差を見ています。こちらの方も少しやはり画角がアクティブの方狭くなっているのが確認できると思います。まず最初に手ブレ補正オフの状態での比較を見てください。同じようなレンズなので画角もほぼ一緒、一緒だと思います。あと手ブレに関しても両方ともオフなので同じような手ブレが起きていると思います。それでは今回一番気になるアクティブ手ブレ補正での比較です。左側がブログキャム、そして右側が α6700 です。で、止まっている時だとかは両方とも綺麗な映像に見えます。ただクロップはやっぱりブログキャムの方かなりされているな、クロップが強いなと思います。あとは動いている時ですね、これはやはりちょっとローリングレーション出てるかなと思いますが、この映像が使えるか使えないかっていうのは皆さんの利用シーンによるのかなと思います。続いての比較です。まずブログキャムの方はレンズを広角に強いレンズに変えてます。10mm、20mm をつけて 10mm で撮影しています。で、フルサイズの方は 16mm の広角で撮影して手ブレ補正オフのまず状態です。それではここから手ブレ補正アクティブにして比較を行っていきます。まずもうパッと見てわかるのはやっぱりブログキャムのクロップ率が結構高くて画角が狭くなっているのがわかると思います。今回 APS-C のカメラとフルサイズのカメラの比較ですが、一応ブログキャムの方が 10mm なので 15mm ぐらいになるので、広い画角を使っているのに、こんだけ狭くなるという感じです。で、一方で α7C2 の方は普段 16mm でアクティブ手ブレ補正、私自身が使っているので、通常自撮りするときも16mm までは使わずに 20mm ぐらいで使っているので、こんだけ広ければいいなと思います。逆に10mm から 20mm の広角のレンズをブロッグ撮りたいっていうのであれば、やっぱり足した方がいいのかなって感じがしました。で、肝心の手ブレ補正なんですけども、どうでしょうか。
やっぱりこう詳しく見ていくと差はあるなっていうところなんですけど、本当にここからはどこまでこう気にするか許容できるかだと思います。で、私としては今回こんだけテストをしてで大きな画面で確認した時点で、思っていたよりも全然性能がいいなという結論です。もともとこう E10 の一つ前のバージョンの時はかなり気になったんですけども、これぐらいの絵ならば全然動画としても YouTube で公開できるなという、そこまで品質が上がっているな、手ブレ補正が上がっているなというのが今回の、結果感想になっています。どうしようか。何が何がどうしようか。買おうか。今買いますって宣言してここに座らせてもらったんじゃないの？あれ覚えてた覚えてたもう私の顔映したいわ。ね。口めっちゃ映ってんな。覚えてた？覚えてるよね。バカじゃないもん。そうなんだよ。だってさ、ここまで試させてもらったらさ、買うしかないじゃん。いや多分そんな今日は買う気なかったけどさ、絶対嘘だよ。しょうがないじゃん。何がしょうがないの？だってここまで準備してもらったの。これで買わないなんて人としてどうなの？人として全然あり。ダメでしょ。ああ、そっか。いやけどまあね。あとさっき言ってたじゃん。8月1日からさ、価格改定があるらしいからさ、これはさ、今回発表したやつはそのままなんだけど、レンズがさ、つけれればつけれるけど、やっぱり違うレンズ必要なんだよね。フルサイズと違うから。すごいお金持ちの発言ばっかりずっとしてる。違う、それでレンズめっちゃ高くなるじゃん。でこれ一緒に買うと割引とかもあるんだよ。そういうのよくある。1万円キャッシュバック。1万円キャッシュバック。そうだからどこにキャッシュバックされたかわからないキャッシュバック。そしてどこにキャッシュバックされたかわかんないキャッシュバック。2万か3万高くなるんで。それ出してくれる？今度。出さないよね。誰が出すの？意味がわからない。そしたらさ、やっぱ今しかないよね。そこの3万円とかをどうするかって話よ。本当だね。いやーちょうどよかったですよ今。レンズを追加でって言ってなんかちょっとブチブチ言われてるんで。高くなるんですね。8月から値段が。あと同時で買ったらキャッシュバックとかありますもんね。そうなんですよ。だから今のうちに多分本当にですよね。だからその差額払ってくれるといいけど。いやいやいや。払わないじゃん。何時間私が残業しないといけないから。残業代で賄おうとするんでしょ。今日買うしかない。今日買うしかない。今日買うしかない。あ、そうなんだ。